私にも女としての魅力はないんでしょうか。リエさん、うん、今日はもうこのぐらいにしてやめておいた方が。すいません、私結構酔っ払っちゃったみたいです。大丈夫か？もし重文の精神状態が普通であれば、このまま毛布をかぶせるなどの対処法も思い浮かんだだろう。けれどアルコールとリエの抱き上げられても、リエは目を覚まさず軽くみじろぎをするのみ。それをいいことに、重文は息子の嫁の死体を目と鼻と腕で堪能する。日本酒の甘い香りと味をわずかに感じさせる熱い粘膜に、重文も反射的に舌を動かして応じる。10年ぶりのディープキスだけでもかろうじて残っていた理性を溶かすに十分だった上に、抱きつかれ密着したリエの体温と柔らかさ、そしてうっすら漂ってくる女の匂いに、重文はあっさりと浴場に屈する。